結論から言うと、コードなしで全部山割り切れる。これまで毎回コードの長さに困ってた人が、その手間から解放されてる。パナソニックスティック掃除機、756件調べた。音はある程度静かに感じましたって、2レビューで見かけた。ただし、全員向きじゃない。12LDK で、毎日気軽に掃除したい人、検討してみる価値あると思う。僕は優先派だけど、正直ちょっと気になってる。また明日、集合地で会おう。